鏡越しに自分を見て、今生きてることに感謝して、ごまかさずに言わせてほしい。平らになる。でそこから今度は伸展、背骨を伸展させていってしなやかにアーチを作るようになってっていうのを繰り返して、でもちろん体がぶら下がっているので手の力もしっかり使います。体の体重が重りになって腕も鍛えられる、本当全身を使う運動なのでとても気持ちがいいです。ピラティスを通してみんなが元気になったり綺麗になったりする方法をお知らせしていくので、もっと簡単なところ、みんなが家でコツコツやれるようなものをこの YouTube でお届けしていくので楽しみにしていてください。